皆さんこんにちは。賃貸の先オリジナルキャラクターの赤須くんです。本日は奈良市大安寺にございます物件のご紹介となっております。まずはこちらの玄関のスペースからご紹介させていただきます。こちらの玄関にはこのようなシューズボックスがあらかじめ付けていただいておりますので、ご家族分の靴をすっきりと収納していただけるようになっております。そして、こちらがお手洗いとなっております。とってもね、明るく清潔感のあるお手洗いのスペースとなっております。そして隣が水回りのスペースですね。まずはこちらがお風呂となっております。しっかりと肩まで使っていただけるサイズの浴槽ですね。洗い場スペースもしっかりと確保されております。そして、お隣にはですね、嬉しい室内の洗濯機置き場が確保されておりまして、こちらはワイドな独立の洗面台となっております。そして、反対側にございますのがこちら洋室のお部屋となっております。こんな感じでですね、一部アクセントクラスが貼られておりまして、とてもねおしゃれな内装になっております。そして収納の方がこちら半減分のクローゼット収納がついておりますので、大きなお荷物もたっぷりと入れていただけるようになっております。はい、そして、こちらはですねダイニングキッチンのスペースとなっております。こちらも、おしゃれなですねアクセントクロス使われておりまして、いろんな家具に合わせやすそうですね。キッチンの方がこちらになっております。緑色のですね、とても爽やかなキッチンとなっておりまして、こちらに二口タイプのコンロを置いていただきまして、収納の方も、上の方と下、そして真ん中には水切り棚もついておりますので、とてもね便利に使っていただけそうです。そして、こちらオートロックがついた物件となっておりますので、防犯対策もバッチリですね。こちらマカスクのおすすめポイントとなっております。そして、お隣のお部屋がですね、6畳の和室のお部屋となっております。畳の色もですね、とてもシックでかっこいい和室になっております。そして、収納の方はこちら1軒分ついておりますので、こんな感じですね、大きなお荷物もたっぷり入れていただけるようになっております。そしてバルコニーの方は東向きとなっております。出幅もしっかりとございますので、お洗濯物もね、たっぷり干していただけるような形になっております。最後にマカス君よりお知らせがございます。奈良のおもてなし奈良おころ賃貸お先では、ゴーゴーキャンペーン、ネット予約サービスなど様々なサービスで皆様のご来店ご予約お待ちしております。ご視聴ありがとうございました。